はい、皆さんこんにちは。ファミタップスターズ田中真央です。そして宮本です。そしてアイブムマルでございます。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。チョコメズラ結構珍しいと思う。珍しいですね。ブムさんあんまないですね。まあそうっすよね。なんかそのガモンさんの方から、はい、新しいサッカーゲームが出るっていうことで、サッカーゲーム、僕もいろいろサッカーゲームやってきたんで、はい、今日はちょっと簡単に皆さんに、はい、なんかそのプレーの説明だったり、はい、サッカーこんな感じですよっていうのをね、はい、ちょっと教えたいなと思ってます、ね。はい、はい、お願いします。お願いします。じゃあですね、早速、まあ、今回の、ゲームなんですけど、はい、まずは PV を、はい、見てください。こちらです。お願いします。はい、本格サッカーシミュレーションゲームの登場です。君は監督となって的確に選手への指示を出し戦術を組み立てろ。集めたファンタジスタをさらに強化。君の采配で最強サッカーチームを目指せ。目指せ最強、目指せ頂点。それでは皆さん、カルチョファンタジスタでお会いしましょう。事前登録受付中。はい、ということですね、はい、今 PV 見てもらった通りですね、はい、カルチョファンタジスタという、はいはい、ガンオさんの新作のサッカーゲームなんですけれども、もともとですね、カルチョビットっていう割と人気のあったサッカーゲームがございまして、はい、そのゲームのエンジンを元にして、はい、まあ、協力して作られたという形のサッカーゲームですね。どっちかっていうとオートで選手に動いてもらいながら、うん、あとちょっと要所要所で、はい、自分でちょっと選手に指示出して、じゃあ戦術が結構じゃあ大事な、はい、監督目線ってことですか。監督目線ですね。いやいや、お前が裏に行くんだよ、裏に行くんだそれを今日やる感じです。あ、楽しみですね。わかりました。でこれ現在スタンバイ中なんですけれども、はい、まあ、こんな感じでいくつかフォーメーション選択とか、はい、今例えばこれ形 4-4-2 でフォワードが2枚、中盤4枚、はいはいはい、ディフェンス4枚とかなんですけど、例えばなんかフォワードを3枚にしたりとか、いろいろ変更できるんで、おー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 。でこれ選手が、まあ、可愛いキャラがいたりとか、はいはい、もちろん普通のサッカー選手っぽいやつもいたりするんで、この子ループシュートできるんですね。でキャラクターによって、はい、こうスキルが査定されてて、はい、今のローレライちゃんだったらループシュート、はい、今ちょっとレアリティが低い選手だと、はい、まあ、スキルなかったりするんですけれども、はい、なんか星は結構レア高いやつですね、はい、あ、ジャパン可愛いですね。分かんない、分かんないです。デンマークですね。デンマーク、これ難しいなこれなんだどこですかね。あんま見たことない。行きましょう、正解して。はい、はい、大丈夫です。で今回ですね、そのプレイのモードが2つありまして、はい、まあ、ただオートでずっとバーッと進んでいくモード、これ右のオートモードですね。あとチャンスモードっていって、はいはい、ちょっとこれ点につながりそうな流れになったら、あ、もう自分で指示を出すことができます。でそれがチャンスモード。なるほど。で当然の点のまあ、可能性も上がるんですけど、まあ、ずっとチャンスモード、まあ、ちょっと疲れるなという人は、まあ、オートモードでプレイバックなんだ。でこれも途中で切り替えれるんで、はい、まあ、今回はチャンスモードでやってみましょう。行きましょう。はい、チェックしていくと、きた、行きましょう。さあ先ほどの可愛いキャラがこんな感じで、また別の意味で可愛いキャラになりました。可愛い可愛い可愛い。そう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 。で今試合これ等倍で進んでるんですけど、右下のボタンを押すと2倍とかでもできるんで、あ、来ましたね。あ、来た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 、これです。でこれでゴールチャンス。さあで右攻めっていう感じで今出てると思うんですけど、はい、まあ、これ時間制限なんでゆっくりいきますけど、はい、例えば、はい、フライっていうところを押すと、はい、グラウンダーにも切り替わる。あ、なるほどなるほど。なんでどういうボールを蹴るかっていうのを一個一個決めれて、でかつ例えば上のサイドに、はい、左後ろの方に選手これいるじゃないですか、はい、それを前の方にバーってやるとオーバーラップしてくるんですよ、そいつが。あー、なるほどなるほどなるほど。一回ちょっとタッチして、もう一回ちょ、それね、あんまランネリーがないからもう一気にガーって前の方にもう一気にドワーって、それ外だから、はい、そうだね、そこの辺まで走らせて、はいはい、そこにじゃあフライのパスを、そうだね、こうやってそう この辺に、そうですね、合わせる感じで、合わせる感じ。すげえ、いっぱい動かせるの。大事なのはそのどういう動きをするかっていうのを、はいはい、まあ、予測することですよね、まあ、敵の選手がどう動いてるか。そう、いや難しい、これ迷うな、選択肢がいっぱいあって、ボールが行くタイミングとかそのドリブルのスピードとかも結構見てくれるんですよ。例えばその上の選手を、はい、じゃあさっきフリーランさせましょうって言って前の方にバーって上げたと思うんですけど、ありました、こんな感じでオーバーラップで、オーバーラップさせるんですけど、こんな感じでいきますよっていうのが出るじゃないですか、はい、でここに例えばフライボールを上げますって言ってパスを出す、うん、そうだね、おとボールがすごいです。あ、全然、あ、届いてない、追いついてないです。なんで、まあ、この上がりは無理なんで、はい、できればもうちょい手前の方で、あ、これどうこれどうすか、これいい感じだと思います。あ、でも取れてるっぽいですね、はい、でこの後の動きですよね。そう、じゃあいいですか、これで5いきましょう。はい、ゴー。さあどうなる、ね、さあ横パスがフライパス、おー、どうだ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 。さあそしてこれスキル発動、発動した。でさらに前サイド上がっていく、ゼランダクロス、おっとこれ、あっ、あえおっとファールですか。右右右右、これどうでしょう、エリアの中ですかね。
あーあ、イエローカード当然だな。さあ、ここでペナルティーが入りました。来ましたな。マッコーオートで、あーだよ。いやー、まさかの入らない。俺、PK 止められたやつ初めて見た。まあいう感じで僕繋いでいくイメージですね。あ、待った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 、コペル、コペル、コペル、カウンター、いいぞいいぞ、カウンター、カウンター、カウンター。あー、くそー、リムス硬いな。リムスが硬い、いいですね。いやいやいや、やばい、攻められてるぞ、これカウンター食らってる、これやばい。オッケー、ナイスカット。レオカット、まあディフェンスに足りてるんで、そんなあっさりはいかないんですか。繋いでいく、いや、いけよ。さあ、井上さんのどうですね。おファンタジスト、ファンタジスト見てみよう、これから。で、そう、そうやってわーって動かすのと、あとはその拡大縮小もできるんで、はい、それとかで結構あ全体やっぱ俯瞰で見て、そうですよね、そうですね、連動した方がいいですね、はい、悪くないんじゃないですか。多分届きますね。まあもしかしたら敵の選手が追いついてくるかもしれなくて、左上の方に失敗リスクってあるじゃないですか。はい、あります、ね、これ多分その敵がよだれちゃったりとかしてカットされる可能性の高いプレイは、はいはい、ここのパーセンテージがすごい上がるんですね。うん、中、あ、カットインしていくと中に、カットインしていきます、うん、ここにカットインしていく、通していく。これどうすか、リスク低い。あの前のディフェンスが引き付けられれば、あのそうですね、ここ多分これ寄るんで、ええ、これでいきますよ僕。ゴーファンタジスタ、さあファンタジスタタイム、さあどうなる、さあ来て、ないで、ダメだ。ちょっとあっさりと、ちょっとあっさりカットされてしまった。いや、どうですか、バオズンさん、ここまで。ええですね、なんかやっぱいろんな攻め方あるなって、ほんと自由度高いですね。うん、じゃあこの後交代、あ、まだあれか、あ、後半だよね、後半始まってる。じゃあバオズン君動かす、はい、じゃあ僕じゃあちょっと行きます。さあどうだ、あ、来た、早速来ましたよ、来ただきましたよ。結構中盤深い位置ですね、うん、これは高いですよ。あ、見てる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 、でちょっと中だな。ただオフサイドは相手のディフェンスも残ってるんで、あ、そうなさそうですね。そうですね、そうですね、そしたら、だから結構そのディフェンスラインと中盤のラインのところにかなりスペースができてるじゃないですか、はい、ここ、あ、そうですね、できてます。あそこ使いたいですね、ゴール前かその1個後ろのここの辺のスペースを使ってもいいかもしれません。確かに空いてますもんね、バッチリ。例えばこういう風に戻して、はい、こいつで受けて、あー、なるほど、そういうこともできる。あ、一回受けて走らせたやつでワンツーとか。そうですね、なるほどね。そっかそっか。例えばその戻したやつが、はい、その外からオーバーラップしてるやつに対してポストプレイしたりとか、はいはいはい、あとはその動きでマーク外れた前線の選手にそのままはたいたりとかもできるので、ね、はい、あ、じゃあこれをもうちょっと外側行かせて、すごいすごいすごい、まあ、でもただちょっとね、選手のやっぱ能力見るとそこまでまだ足速くないから、はいはいはい、ちょっと間に合わない可能性はあるので、ある程度シンプルに行った方がいいかもしれないですね。まあ予備的な感じで、うん、ただ相動きをするとディフェンスもついてきてつられるんで、はいはいはい、結構そこのスペースが出るとかもしますね。じゃあフライでパス出しますか。いいですね、フライで、フライで、はい、多分それは通るんじゃないかな。ああ、良さそう良さそう良さそう。からさらにオーバーラップしている、うん、こういうね、打っちゃう、打っちゃってもいいですよね。まあ、ダイレクト、これ打つとすげえ、ね、そのままで行くとダイレクトシュートになっちゃう。ああ、なるほど。じゃあちょっとドリブル挟んでみたいな、ドリブル挟んでちょっとスペースの方にドリブルしてでもいいかもしれない、でも前線に選手がいるから、はい、はい、割とそっちに釣られると思うんで、ね、こういってこっからのコーンもあるってことですね。ああ、はい、いいっすね、いいんじゃないですか、いいっすね、はい、視聴者こういう感じで、そうです、ね、ああ、はい、あ、いいっすね、連動して、いいじゃないですか、全員攻撃的な、はい、あ、全員攻撃参加してる、はい、シュートを安全に打つためにみんながこうやってね、はい、いや、すごいすごいすごい、はい、連動している、動きでという、まあ、カバーしたりとか、いいじゃないですか、これしていくという形あれですね、はい、いいですね、ちょっと一応フォローも入れて念には念をブロックしてみたいなね、はい、あらゆる、すごいすごいっすね、あらゆる、じゃあいきますか、可能性を、さあどうなるのか、さあゴー、さあ決まるのか、さあ真ん中のパス、いい受け、いい受け、おー、かわした、あ、あ、ドリブル突破からのからの、あ、かわして、お、個人すごい、すげー、さあ、あー、ガーガー、ミカール、押し込んだ、ありましたが、やっぱ全員攻撃が今すごく機能してましたね。そうそう、見えましたね。すげえ。しましたね。まさかの選手味方を内側に入れたせいで、その選手にシュートが当たるという。本当だ本当だ。動かしたことによって、したことによってちゃんとね、そうっすね、いや、いいっすね、ナイスコールです。あ、終わった終わった。あ、もうインスレパス。ロールラインがいい、ロールラインっていう感じで全部オートで入るパターンもあったりするんで、はい、なるほど、あ、すごいパフォーマンスがちょっともう強気に、はい、もうもう、あー、どう
ど真ん中ドリブル突破、誘導パーセンテージ悪くないんですよ。悪くないな、ね、じゃあちょっとシンプルにこれできますか。あとはもうお任せみたいな形で。いいですね。さあこういうファンタジックなプレイで素晴らしいですね。さあ行くべ、どうなる。さあこのディフェンスはどうだ。隣のディフェンス、さあ壊して、おそしておおソーセードのシュート、おおめっちゃ釣られてましたね、はい、今すげえ。ローレライ来たローレライ、あータックルだ。なるほど。いやでも今回4点ですか。バボトムさんうまい、またやっぱ連動大事だから。すげえ、みんなでナイスゲームじゃないですか素晴らしい、はい、ということでありがとうございます。はい、ということでちょっと我々のプレイだけではね、はい、ちょっと物足りないんで。なるほど。やっぱブンブンさんのやっぱ見せプレイって任せてくださいよ。見たいなと思うんでちょっとお願いしてもいいですかね。やいますか、はい、で今回これかなり強い、めっちゃ強いですよ、ね、育ってる強いなんかもう噂によるとですね、はい、これで選手見るんですけど、はい、その真田ちゃんが、はい、事前取るキャンペーンでもらえるということで、はい、もらえるんですか、はい、これからスタートすると。で星、はい、これベースが多分ね、でこれ育成して、はい、レベルをマックスにした状態で、はい、さらに進化させると、まあ、4が5になったりするんですけ ど、なるほど、これ結構育った状態じゃないかなと思いますね。星4とか5が進化すると多分スキル1個さらに増えるんですね。いろんな人が参加するいますね、はい、やっていきましょうか、はい、さあ始まりました。めっちゃかっこいいんですけど、めっちゃ攻守高いですね。こっちはすごいですね、かなり育ってますね相手の2万もかなり強いんですけど、はい、それ以上の戦力は今回まあちょっといいプレー見せたいと思います。いや楽しみですねこれ。じゃあ行きましょう、チャンスモードで、はい、スタートしていきます。行きましょう、ブースお願いしますよ。これやっちゃってくださいよ。でですね、これまあカメラをこういう風に切り替えてもできるんで、おーいいですね。あとはこうやってスピード、おーすごいすごい、速くしたりとか、速っ、まあ、あとは、まあ、ちょっとチームの状況まだ分かんないんで、はい、例えばこの後ちょっと画面切り替えてまた説明しますね。はい、さあ相手も強いですね。でも全体のプレースピードが同じ1倍でもなんか速いですよね。確かにめちゃ速いです、動き。おー、クロス、おー、いいボール来た。おー、強烈シュート、強烈シュート、何もしてない。すごい、何もしてない、ポテンシャルが高い、ボナルディ。さあ次行きましょう、行きましょう。さあ相手もスキル使ってきましたね。たね、私逆にカットして、カットして、セットる、セットる、すごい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 。これチャンスだよね。大丈夫だよね。さあさあここで、あ、ロナルディ、ロナルディ来ちゃった。来ましたね。ロナルディすげえな。でここでそのスキルとか選ぶと誰が何持ってるとか分かる。はい、分かる。めっちゃ持ってる、めっちゃ。できればスキル持ちに最後シュートを出せたいところではありますね。確かにそうですね。例えばスピードがあるから、はい、例えばエースの選手だったら足速いから追いつくの早いだろうなとか、はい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 、その辺もね重要ですね。シュールとか、そう。でこれ名前ね、選手の。ああ。じゃあ見ていきましょうか。はい、これはあ、なるほどなるほど。反転して前に2人いるんですね。いますね。そしたらこの辺まで行かせて、ディフェンスを振り抜かせてからで、あまりきついとオフサイドも怖いですね。ただ1個目のパスがグラウンダーなんで結構早めに足元行くと思うんですよね、はい、なるほど。でこうやって裏で受けさせて、そこからからのこっちに振る、お、まだ、あ、さらに中に通して、でこうですね、シュートとで最後ちょこう行きましょう。やべえ、これ決まったら超かっこいいや。決まったらめちゃめちゃ気持ちいいですね。ちょっと曲げちゃいますかこれ。おさあファンタジスタの動き出るか。戻してノールクパス。ノールクパスで素早いパスが。おっとびっくり。あーちょっと当たった。あーっと当たりましたね。ちょっと早く。敵の選手もあれ強かったですね。あーそうですね。はい。さすがにやっぱ一人。おーこうしよう。え、上手すぎるでしょ。すごいですね。吸い付いてましたよ。これはいいですね。そうですね。めちゃ展開しやすそう。いい配置。これ外に1回振ってもいいんですけど、はい、多分そこまでね、なるほど、逆に難しくしすぎてもしょうがないんで、シンプルにプレーを行った方がいいかもしれないですね。こういけるな、もうちょいいけるぞ。多分こうオフサイド絶対なんないのと、あと割と距離をちゃんとこれ動かさないと、はいはい、敵の選手もそれなりに足が速いんで、はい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 、プレーが成功しないんですよね。でこれ引き離さないといけない。ちょっとバナナ見ちゃいます。おバナナさ、見たいっす、見たいっす。これちょっとバナナ、おーうわすげえ、このシュート決まったらすげえぞ。ましょうか、そんなバナナ出るんすか。いっちゃいましょうこれ。さあバナナ、バナナすげえ。ここ裏やってくださいよ。スルーで来ましたね。早い、来ましたよ。早い。さあ反転からのシュートでーい、びっくり相手も、おおゴール、素晴らしい。ゴールすごいですね。今これがバナナですよ。後ろ向いてましたよ。反転からのすごいっすね。バナナシュート、あ、やってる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 。ロースはロースはそんなことやってる。カズさんやん、これカズさんやん。相手のね、キーパーを狙い通りでしたね。逃げるようなね、バナナタイミングですね、やっぱり、ね、見事なバナナ。マークを外した瞬間の曲がりがすごい、やばいっすね。す
すげえ曲がった。吸い込まれてった。ちなみに高い点差をつけたりすると、はい、後でやる報酬が増えたりするんで。なるほどなるほど。あ、あれでした。ここでファンタジスタイムです。ノールクパスあるんだよな。ノールクパスも相手もびっくりしますからね、いつも。これはですね、いますね。足りてますね。ただ1枚裏の動きがまだないので、はいはい、これは釣りたいですよね、またこうやって。さあ先生は2枚右側に走っていって真ん中は切ろうというそうですね。でここまで行きましょうか。ただあんまり待っちゃうと、はい、こうオフサイドになるんで、またうーんそうっすね、そうですね、オフサイドになりそうっすね。多分ついてきそうだなこれ。さあちょっと手前ですぐ出したいぐらいですね、パスのタイミング難しいですね。さあここでさあアーリークロスいきます、はい、いやこれねもっと前じゃないと多分ディフェンス来ちゃうんで、この辺ですね、この辺に合わせていく、おーっとクロスに、クロスに合わせる、これはありですね。これでいきましょう。お、さあシンプルなので、はい、さあ、まあ、前がこれ完全に音入りになる動きですね。うまくねディフェンスを釣れるとそうですね、いいですね。いきましょう、ガナチの中ゴー、ダロンのロナルディ、ロナルディのアーリークロス、いやアーリークロス来た、決まるか、あーシュート、さあどうだ、おーい、おーケージ込んだ、ですね、完璧したね、はいはい、ちょうどディフェンスがギリギリ追いつけないぐらいの素晴らしい、ね、タイミングでしたね。ローランも振り切ってましたからね、最後ねじ込みましたね。ディフェンスもいい感じで引き離して敵の、ね、キーパーもなかなかやりますね。もう完全フリーでしたもんね。そうですね、ちょっとコースがねシュートの方が、はいはいはい、若干悪かったんですけど正面だったんで、やはり今スキルがやっぱり重要ですね。さあさらにファンタジスタタイムは続きます。すごい、押してる押してる、これは前透けてまたローラがね現状フリーですね。なるほど、これはすごいな。さあ敵がいるのかそこに。さあローラを信じる。ちょっとこれ狙っていいですか。おおドリブルですか。狙っていいですか。ドリブルからのループループすぐループ即ループいきましょうか。オーケーということでループですね。オーケーループを選択。ちょっとこれ自信ないんですけど、はい、やってみます。72%ですからね。はい、そうですね、相当リスクです。キーパー間に合うのかな、戻るの。ちょっと狙ってみますね。前の選手に当たりそうなんじゃないですか。いや、ディフェンス自体は、あ、いるのかこれ。そう、そこいるんですよね。重なってるんですよね。確かに、これ良くないですね。そしたら、外されてきませんね、この選手を。一旦外す動きをして、であるならばですよ。はい。冷静に、ここは、一旦後ろに。で、はいはい、こうして前で、ああいいっすね、その動き、こうしてで、こうしますよね。で、つないで、はい、こうこうこうか、でこいつをこうして後ろに下げる、はい、なるほどなるほど、サイドからの攻めと、そうですね、でこいつをあパス出した、こうします、おおすごいですね、このすごい連動だ。でこの後はちょっとまた様子見ですね。選手に任せようという、チャンスが生まれるかどうか。ただもうかなりゴール際に来てますからね。そうですね。人数的にも結構いいですね。何度でも守り展開できれば状況が詰まるよね。はい。押し込めそうですね。さあでこれのこうですね。はい。でこれ真ん中絶対空いてるんで。はい。はい、ここまでやればあ違う。これはこうじゃなくてここです。はい。はい。ランナーで。でこれもこうですね。で多分この瞬間に相手いないと思うんで、はい、これで行きたいですね。リスクが、ね、めちゃめちゃ低いですね。そうですね、これでこれでちょっと前向いてシュート行きましょうか。おお、これで行きましょう。さあ決まった。華麗な、かなりこれ複雑ですからね。華麗なパスサッカーを見せますねこれ。ただねこれ結構いけると思うんですよね。ちょっと見てみましょうか。じゃあはい、はい、行きましょう。行きます、ゴー。さあ、すごっ。さあどうなるか。さあ一旦戻して、ノールクパスか。ノールクで通りそうですよ。吸ってパス、さらにノールクパス、続いてロナルディ、ゴール。これですよ。これすげえ。これ気持ちいいな。これがカルチファンタジスタですよ。ちょっと最後のプレー良かったですね。いやめっちゃ良かった、綺麗でしたね。はい、素晴らしい、非常に綺麗でした、形でしたね。はいはい、いやめちゃめちゃ盛り上がりましたね。盛り上がりました、めっちゃ盛り上がりました、ね、楽しかったですね。本当っすね、はい、全然初心者とかでもね遊べる感じなんで、そんなに分かんなくてもやってるっていうフィーリングで全然、ね、いや全然楽しめると思いますね。終わられますからね、はい、次はそんな見てほしいですねこれは。はい、はい、そうですね、まあ、ロンチサイドタイミングでもねまたね紹介できればと思う。そうなんです、うん、これなんか対戦もできるんですよね。できます。お、はい、対戦というかその
設定されてるその人のチームのデータと対戦するって形なんですけど、はい、なるほど、はい、相手が用意したチームと対戦すると、まあね、ローンチされたら、はい、僕もお二人に教えますから、はい、僕のチームとぜひ、はい、いや、ブンブンさん倒したいな、ブンブンさんお願いしますよ、はい、倒したいなそうね、やればブンブンさんが操作しないって分かったら倒せそう、倒そうでもそれまで負けないチームつけるで、そのさっきローンチの話出たんですけど、はい、事前の登録キャンペーンをまだやってて、はい、さっき言ったあの真田ちゃんいたじゃないですか、はい、いましたね、登録パスとかしちゃったもらえますので、はい、はい、そう、はい、でかいですよね、で、皆さんもらえるんですか、でしかもさっき星5出てたけど、はい、進化したら星6になってさらに強くなる、はい、ああ、まだあれまだ発展途上だった、進化前です、ね、マジでまだ勝ってまだ強くなるのか、はい、あとはね、公式ツイッターがフォローするとですね、はい、アップデートもらえたりとかしますんでね、はい、じゃあ、はい、フォローするしかないです、そちらもよろしくお願いします、はい、はい、そんな感じですね、はい、またじゃあ次回改めて、はいはいはい、みんなでまた、はい、あれとまたやりましょう、やりましょう、やりましょう、じゃあ今回この辺で、はいはい、ありがとうございました、ありがとうございました、はい、ください。